外出の際にケーブルをよく持ち忘れてしまいます。3イン1スタンド付き 6800mAh は、ワイヤレスモバイルバテリー、有線で 20W の急速出力をサポート。ワイヤレス出力は最大 15W。さらに、有線と無線が同時に出力可能。落ちにくい強磁気、Mac セーフ対応。スタンドは360度回転可能。多角度対応で動画鑑賞体験を高めます。残電量を確認しやすいデジタル表示機能付き、スマホでも残電量を表示します。縦も横も充電可能。iOS エコシステム互換性。コンパクト設計。薄型で握りやすい。包括的な互換性で多機種対応。